スターターを作って火起こしをしています。お、ついた。おー、ついた。今度やってみる？何やるの？もう一回やってみる？あ、これ？これ知ってる。ここでこの角使って火花つけて。危ないから絶対歯切れるからね。そうそう、このさ、黒いところ